はい、土地パフォーマンスです。今日は大宮店の打ち合わせで北浦にあるタグケンさんに来ております。これからちょっと中に入ってどんな店舗になるのかちょっとお話を聞いてみたいと思います。行ってみましょう。今大宮店のレンダリングをちょっと見せてもらってるんですけど、すごい、わわ、すごい、太陽の日差しもね、ちょっと動かすことができて、わあ、すごい夜になって風景もお見せできるんですけど、わあ、太陽の向きも変えられて、わあ、すごい、夜になるとこういう、うわ、すごいですね、これ、そう、これちょっと今回デザインしたんですけど、本当だ、このデザインはどうかなというので、すごい、めちゃくちゃリアルっすね、すごい、入れるんですか？もちろん。わ、すごい、すごいぞこれは。ホイールディスプレイ、うわあ、ホイールブティックの、はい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 、すごい、かっこいいですね。 R8 と SL かな、 TT とあるやつだけしかないんですよ。わあ、天井にこう、はい、ハニカムで組んだシーリングライト、はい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 、木造と鉄骨でこう組んでオリジナルで作って、はい、でそれのモックアップが実はここにあるんですよ。あ、すごい、もう計算された角度で 3D の設計を行って、はい、こいつがこの金物のピースが全て、金具がこの全てを設計しているんですけど絶妙な角度になってるんですね。そうなんです。それでこう登ったり降りたりして、低い位置のライトと高い位置のライト。すごい。しかもこれが調光調色ができるので。あ、そうなんですか。はい。後で全部シミュレーションをお見せします。え、じゃあちょっとこう温かみのある色から真っ白白から。日中は明るい真っ白白色にして、はいはいはい、夜になると、はい、ちょっとオレンジがかった電球色にしてあげて。はい、ああ、なるほど。あと赤い車を押して売りたいというのは、はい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 、電球色にしてあげて。なるほど。スーパーとかもそうやってるって言いますよね。そう、で青い車とかグリーンの車を売りたいときは中古色にして、すごい、お客さんに合わせてライトコントロールをしてあげるみたいな感じをしてあげれば、面白い売り方ができるんだ。確かにボディカラー結構重要っすよね。そうですね。だから照明で全然変わっちゃうんで、この辺がマツダみたいに赤しか置かないとか、はいはいはい、外でも電球色だけでいいんだけど、はいはいはい、いろんなカラーの中古の車が入ってくると思うので、はい、それに合わせて変えられるっていうのがこのボンドオリジナルの、すごいぞこれは、すごい。でこう今回、はい、今までいつもオープンだったデスクが、はいはい、そうなんですよね。僕もこれデザイン画見せてもらったんですけど、ボンドカスタムピットっていうブースを設けて、一人一人個別のこういうブースをじっくり打ち合わせができるんですね。できるっていう、こう仕切られたっていう、すごい、またちょっと今までのボンドの店舗作りと違った感じの、ちょっと今回ボンドオリジナルのこのソースっていうものを何個かポイントでデザインしたので、はい、ホイールブティックとボンドピットとハニカムシーリングっていうものをちゃんとアイコンとして残してあげると、あ、なるほど、今後どんな店舗でも今期物件でも、はいはい、これを当てはめる。ああ、なるほど、すごい。実際そのハニカムというのはこういう仕組みで、はい、わわわわ、すごい。で1個のセル、はい、1個の細胞みたいなもの、はい、店舗ってこういろんな形状してますよね、はい、はいはいはい、この1個のセルを、はい、その店舗が三角形だとしましょう、はい、そしたらあ、こう抜けるんですか。こういう風に作ってあげればこのシステム成り立つ。すごい。この金物が1個あれば、はい、どういう形でも組んでくる。へえ。あ、これってこの金物がこうなってたりひっくり返されたりしてで、こう、そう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 、第1個の金物が全て同じ。すごいです。はい、じゃあちょっとオープンした時は必ず見ていただきたいポイントでございます。はい、すごい。これあのね、ボンドのこの点点点点っていうのを表現するのが看板にするとすごく難しいんですよ。はいはいはい、毎回どの店舗を見させてもらったら全部違うんですよ。はいはい、悩んで考えたって言うんだろうけど、はいはい、
そうっすね。パイロンはちょっと一個なんかアイコンとした時にこのボンドっていうやつだとちょっとちっちゃくなっちゃうので、はい、なんか一個大きなマークって言ったらこの O を持ってくるしかないかなっていうので、はい、この方なんかディテールを作ったんで、めっちゃかっこいいじゃないですか。ちょっとこう射抜く感じでこうある、ステンレスの磨きの、はい、こうやってこんな風に磨いてあげると、フルポリッシュです。フルポリッシュです。この中もちょっとまたミステリアスな感じで、あー、なるほど。これ夜のイメージですか。そうですね。わー、すごい。で、ゲストパーキング6台分用意して、はい、あとはもう、こうポール立てて照明とかはちょっとお金もかかったりとかいろいろあるので、下からこうアッパーでこう飛ばしてあげるようなやつを、で、結構止めにくいので、ちょっとこの駐車場は、はいはい、ちょっとこう鋭角な三角形なんですよね。だからもうどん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 奥からすし詰め状態で詰めていくしかないんですよ、はいはい、だから止められるのはこんなもんなんですよね、はいはいはい、で手前は広いんですけど、はい、お客様の駐車場として用意すると、はい、お客様がこの車出るときにここに車あっちゃ出れない、ね、ああなるほどなるほど、そんな福音しかないので、はい、あ、いいんじゃないでしょうか。ちょっとこのボンドのアイコンもこう主張しつつイメージカラーもブラックで、いや、すごい。中のそのウッドいいっすね。ちょっとこう木の質感っていうのが温かみがあるのと、はいはい、やっぱりこう男性的な感じが少しあった方がいいかなっていうね。ちょっとこう構造体に見えるような、構造物がこう天井から吊られているような感じと、まあ、あとハニカム構造っていうのはやっぱりすごくこう、力的、力学的にもすごく強度が強いものなので、簡単に言うとランボルギーニだったりとか、あ、そうですよね、アルディとかのグリルとかも、はいはいはい、今こういうデザインになってます、ね、そうですね、六角形です ね、はい、強度が強いんですよ。すごい、単純に本当に2点持つだけで持ち上げてもバランスを崩さないっていう、はい、要は四角形だと一辺に力を立てて 3方向に散るけども、はい、一辺はしたら 5方向に散らすことができるから、はいはい、力の分散がすごくいい。照明がめちゃおしゃれです。すごくないだって、外から見たときに照明に見えないよね、オフってると。あ、ちょっと見せちゃうと、でも iPad でコントロールするんですよ。え、例えば、はい、電気つけますね、はい、わ、すごい。で、これ照度半分、はい、マックス、わあ、めっちゃ明るいですね、マックスで今オレンジです、はい、これ中古車に変える。わ、すごい。え、これいいね。今東京店がちょっとこう、はい、白い車置くと、はいはい、照明がちょっと黄色っぽいんで、なるほど、ちょっとオレンジ色に見えちゃったりとか、はい、うん、あ、はい、いらっしゃいませ、はい、先に聞いちゃいました。いらっしゃいませ撮影してたの、はい、あ、撮っちゃっていいですよ、大丈夫、はい、ありがとうございます。こんなんで遊んでる場合じゃないんだよ、はい、社長が登場いたしました。そうですね、ご署名入れてます。そう、こっちが奥の展示スペースなんですけれども、こっちの方が田口建設、田口建さんです、はい、細くなってる、おしゃれな店舗のデザインをぜひ、なんか急にこうね、大宮店のテンションが急に、はい、上がってきました、僕。はい、るかなってのあるんです。これどうなんですか？これ電柱があるんですよ。そうなんです。ここで円が切れるので、ここにボンドと。うん、で、これが内照式の照明で、こいつがちょっと夜発光する。へぇ、もう並べる車が、もう並べる車が車高低い前提っていう、はい、ボンドスタイルでございます。うん、ホイールブティックって聞こえました。夜になると、どっかで聞いたことあります。間接照明と、はい、でも壁に20本近くってすごいぞ。照明が東京店だって20本飾ってないよ、確か。ちょっとアルミのこうシルバーのこう天井というか、そんな感じに天井になっています。高そうだな。ちょっと社長のリアクションも。実際ですね、もう車、これちょっと思ったんですけども、うん、これ見ていただいたときに、うん、オレンジ色の照明は、うん、黄色とか赤い車がかっこよく見えます、うんうん、なのでオレンジはね、
オレンジは、うん、でこの真ん中ぐらいの色にしてあげると、うん、白とかシルバーとかの色がかっこよく見えます。確かにそうね、パッと。そうなんです、ね、でもっと白色にしてあげると青とかグリーンとかの車がすごく綺麗に見えるんです、うん、でこのカラーチャートの下で見ると今この状況だと青とかグリーンが多分すごい魅力的に見えるはずなんです、うん、これで、この色味をちょっとオレンジ色にしてあげると、うん、赤とか黄色とかがすごく魅力的に見えるんです。オレンジ色とかめっちゃ発色いいですね、うん、でこれの中間色にしてあげると白とか無彩色、うん、ここら辺の色が綺麗に見えてくるんです、うんうん、ちょっとこの車推しで売りたいなっていう時が、うん、色でライトの色をコントロールしてあげると、うん、その車が魅力的にお客さんに映るようになってます、うん、そんな感じでちょっと調光ができるちょっと特別なタイプの調光調色ができるタイプの、ライトを今セレクトしています、うん、照度を上げてあげて照度を下げてでオレンジ色を高めてあげる。テンポはですね、内部、メインで作るのはもう本当このトイレからここの部分ですね。で、ここの人が歩く動線、歩く動線、ちょうどここのグレーの濃い部分ですね。それがこちらの材料になります。少しね、ふわふわしてる材料なんですけれども、うん、ちょっと絨毯調のもので。ポリエステルでできている樹脂タイプのものなのをけばだせたものなので汚れもすごくつきにくいっていうタイプのものになってます。で車がメインで置かれるところについてはこのイタリアンタイル、イタリアンタイルになります。輸入タイルですね。レーザー刻印でここにボンドハニカムってこうすごい。うちの店舗の職人全部オレンジ色っぽいんだよ。いいですね、うん、はい、これ社長だけどランボルギーニがないからさランボルギーニが使ってるからハニカムになってで、トイレの方は少しちょっとこうベージュの入ったグレーを少し使っていてイメージ的にはちょっとこんな感じのトーンのトイレになります。やっぱ車のこのサイドの窓のこのデザインってこの周りだけがクロームになってて、ここのピラーの部分ですかね、あそこの部分って黒くなってて、こうガラスが大きく見えるようなデザインをしてると思うんですよ。そんな感じでここの部分のクロームだけ残して、ここだけ黒くしてあげて、よりこの開放感というか広く見えるような感じで、ここら辺はグレーの壁を塗ってあげます。はい、というわけでちょっとお金の話になったんでちょっと伏せときます。はい、はい、というわけで、大宮店のちょっとイメージだったりだとか、こんな風にやっていくっていうのをちょっと一緒に混ぜてお話を伺うことができました。なんかこう照明にすごくこだわってたりだとか、あとはその外観も黒とちょっと車の窓枠をイメージして縦の黒いラインを入れたりだとか、かなりこだわった店舗になりそうなんで、完成した暁には皆様のご来店お待ちしますので、ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました社長やめてください社長のプレッシャーが